圧倒的な火力を有する全身武器庫の機体ガンダムヘビーアームズ界。今回はガンダムエボリューションシーズン3から参戦した機体ガンダムヘビーアームズ界の解説を行います。前半はヘビーアームズの系譜と機体性能の解説を行い、後半はガンダムエボリューションのプレイ動画を公開していきます。ぜひぜひ最後までご視聴ください。ガンダムヘビーアームズ界の系譜。オペレーションメテオにおいて運用された5機のガンダムのうちの1機XG01H ガンダムヘビーアームズを改修した機体がこのガンダムヘビーアームズ界である。宇宙船仕様に改修された本機は主にスラスターの増設と宇宙空間における機動性の向上、テレビ版ではビームガトリングガンが2連装化、エンドレスワルツ版では実弾式のダブルガトリングガンを両腕部に装備するなど火力も大幅に向上されている。傭兵を意味するマーセナリーモビルスーツや歩く武器庫という呼び名を持つ本機は赤と白を基調としたテレビ版と6章と白を基調としたエンドレスワルツ版の2種類が存在しており、後者のエンドレスワルツ版は加藤木はじめ先生がデザインし直した機体であるが、設定上は同一の機体となっている。そんなガンダムヘビーアームズ界の系譜の始まりはアフターコロニーにおけるガンダムを含む全ての戦闘用モビルスーツの原型となった機体 OZ00MS トールギスにまで遡る。トールギスについての系譜や解説は同チャンネルのトールギスの系譜をご覧ください。プロメテウス。ドクトル S がオペレーションメテオ発動以前に開発した試作型モビルスーツ。後に5機のガンダムを手掛けることになる天才技術者5人とバーニア技術の権威であるマイク・ハワードの6名によって当時の彼らが持つ技術の全てが投入され開発されたトールギス、そしてウィングガンダムプロトゼロを経てドクトル S が独自に開発した機体でもある。パイロットはゼクスの親友であり、かつてサンクキングダムを滅ぼした地球統一連合軍の准将大号ゲネルの実子エルブ・オゲネルが務めた。エルブという人物はゼクスと共にトレーズの下でモビルスーツ訓練を受け、優れたパイロットとしてプロメテウスのテストパイロットを務めた人物である。後に火星へと渡り、ゼクスから半壊状態のエピオンを託されるも、エピオンを狙った火星連邦政府のディズヌフのイエンハイムによって暗殺されてしまう。エルブがテストパイロットを務めた後にバートン財団へと譲渡され、機体自体は解体されたものの、この機体の発展型としてガンダムヘビーアームズが完成することになる。その後を描いたマーズセンチュリーでは解体されたプロメテウスをプロメテウスマーズスーツ版としてドクトル T が復元。ガンダムヘビーアームズを彷彿とさせるシルエットと武装形態、十字架を模した複合重火器兵装、ナノディフェンサーマントを装備しているのが特徴となっている。トリプル XG01H ガンダムヘビーアームズ。前述の試作型プロメテウスを経て開発された強襲用攻撃型ガンダム。開発者は同じく火器管制の権威ドクトル S が手掛け、L3 コロニーで極秘裏に完成を迎えている。オズからはガンダム03のコードネームで呼ばれており、強襲用攻撃型ガンダムの名の通り、左腕部にはシールド一体型のビームガトリングガン、頭部にはバルカン砲、胸部にはガトリング砲、両肩部にはマシンキャノンを装備し、全身各部にミサイルをはじめとする砲撃用装備を搭載。短期でモビルスーツ部隊や敵拠点を殲滅できるほどの火力を有しており、その火力は戦艦5隻分に相当すると言われている。右腕部には本機唯一の格闘戦兵装アーミーナイフを装備し、使用時にはガンダニウム合金製のブレード部分が180度展開する構造になっている。これだけの重武装化で機体重量が増加してしまい、運動性が低下してしまうのではと思わせるのだが、大出力のバックパックを採用したことでこれを解決している。また左腕部に搭載されたビームガトリングガンの影響によって重量バランスが左側に偏ってしまうという弊害は機体重心を調整することで解決可能だったが、パイロットを務めたトロワ自身が使い果たした兵装をパージした際の運用を考慮し、あえて調整していなかったと言われている。ガンダムヘビーアームズイーゲル装備。コルシカ戦で実装されたヘビーアームズの強化武装形態。大型ビームキャノンに加えて両肩部と両脚部に大型ミサイルコンテナを追加装備しており、前段発射後はパージすることでデッドウェイト化を避ける仕様になっている。重量増加による機動性の低下は脚部に装備された駆動装置によって補っている。
ガンダムヘビーアームズダムゼルフライ装備。ヘビーアームズに大気圏内飛行ユニットダムゼルフライを装備させた形態。ダムゼルフライは巨大な4枚のプロップローターと大型エンジンから構成されるユニットで、ヘビーアームズのバックパック中央部に装着される。バイカル基地上空の戦いで実装され、オズの輸送機を襲撃。運動性能は決して高くないため、エアリーズとの戦闘時にはダムゼルフライをパージし、地上からの前段発射で応戦するという戦術を見せている。XG01H2 ガンダムヘビーアームズ界。オズ宇宙軍残党との戦闘で大破したガンダムヘビーアームズを最終決戦前にピースミリオン内で宇宙船仕様に改修した機体。マイク・ハワードが改修を施した本機は同一機体という設定でありながら、形状の異なるテレビ版とエンドレスワルツ版の2種類が存在しており、劇場版や漫画版の新機動戦機ガンダムウィングエンドレスワルツ敗者たちの栄光では、緑青色を基調としたエンドレスワルツ版が採用されている。テレビ版との違いは、前述の通り腕部の2連装ビームガトリングガンから実弾式のダブルガトリングガンを両腕部装備型に変更された点や、ホーミングミサイルとマイクロミサイルの搭載箇所に加えてそれぞれの弾数を大幅に増加させ、スラッサーの増設も行われている。これによって大幅な火力の向上と超重武装な機体でありながら心身3回宙返り1回ひねりを可能にする軽快な運動性能を獲得。マリー・メイヤの反乱に投入された際には、トロワの意向により頭部右半分にピエロの仮面を装着していた。唯一の近接格闘戦兵装アーミーナイフは排除されたのだが、小説版のエンドレスワルツでは装備されている。マリー・メイヤの反乱終結後は完全平和を成就させるため、トロワたちガンダムパイロットの手によって爆破処分された。ガンダムデリンジャーアームズ。新機動戦機ガンダムウィングとエンドレスワルツの合間を描いた作品ティエルの衝動に登場するガンダムヘビーアームズ界の簡易量産機。首都防衛用モビルスーツとして開発されたという設定のこのガンプラ作品は、頭部ブレードアンテナを排除し、機体色は赤と白を基調としたテレビ版のヘビーアームズを原型としている。この他にもボンボンのオリジナル機体としてヘビーアームズの究極重武装形態ガンダムスーパーアームドタンクや空爆重武装形態ガンダムスカイハイアームズという機体も存在している。 MMS-01 サーペント。地球圏統一国家に宣戦布告したマリー・メイヤ軍の主力モビルスーツとして実戦に投入された機体がこのサーペントである。利用の正当な後継機として極秘裏に開発された本機は、バートン一派が開発したガンダムヘビーアームズの設計データを流用して完成している。もともとは旧地球連合正規軍の地上生産ラインで開発が行われていたが、ガンダム5機の出現により高い空戦能力や宇宙空間に対応した新型機トーラスなどの開発が重要視されたため、地上から X18999 コロニーに開発拠点が移されることになる。しかしアフターコロニー195年終戦を迎えたため、サーペントの開発計画は頓挫。その後バートン財団がオズの生産ラインを接収し、極秘裏にサーペントの開発を開始する。そしてアフターコロニー196年マリー・メイヤの反乱でその姿を現すことになる。バートン財団の莫大な資金提供を受けて開発されているため、性能的にはリオをはるかにしのぐ戦闘能力を獲得しており、ネオチタニウム合金製の装甲を採用したことで防御力が飛躍的に向上している。また駆動系には調整値の広いパーツを使用したことで、乾燥なしで地上宇宙空間両方の環境に対応可能な汎用性を持ち、ダブルガトリングガンからバズーカ、ビームキャノンなどさまざまな武装を装備可能となっている。戦闘準備が整いました。作戦を開始。了解。直ちに出撃します。やりましょう。戦闘をいたします。天気の撃墜に成功しました。こちらの位置を捕捉されたようです。敵の飛行型を
こちらの位置を捕捉されたようです。敵飛行隊機の撃破に成功しました。破壊兵器を攻撃。敵格闘機を撃破しました。敵にシールドが支援します。両親たちを進行中。破壊兵器を防衛する。破壊兵器の解除。敵機を撃ちます。気をつけてください。破壊兵器を解除するようにしています。敵発見。残存目標の機体に向かってください。ロックオンされました。敵機の撃墜に成功しました。敵を発見。もう機体が持ちません。中堅地点の制圧に成功しました。来ますよ。気をつけてください。攻撃が来たぞ。いけません。直ちに退避を。敵機の撃墜に成功しました。制圧に成功しました。ラウンド終了します。ナイスよ。間もなく出撃準備問題ありません。進行を開始しました。作戦を開始します。敵軍が来ます。皆さん迎撃用意を。了解。敵機を迎え撃ちます。作戦終了まであと3分。ダメだ。やられる。破壊兵器を起動して。残り時間10秒。破壊されました。こちらの位置をつかまれてしまったようです。敵の飛行型を撃破しました。これはどうですか。新型が発動します。作戦終了まで1分を切りました。最後の国を守りました。なってきましたね。破壊兵器を解除。ロストです。作戦我が軍勝利です。こちらの位置をつかまれてしまったようです。行きます。大したダメージではないですね。これで勝てますね。こちらの位置をつかまれてしまったようです。シンマリーバー使用可能になりました。やられた。
に回り込まれてしまいました。機体停止。電話にはこちらの位置を下回ってしまったようです。やりますね。発動します。来た。電話にはならない。これはどうですか。電話には自動作動になりました。電話には発動です。後方に接機です。